サラーサを救いたい、第2弾。第1弾は、クオン入り限界超越サラーサを救いたい、という動画ですので、まだ見ていない人は見てみてください。サラーサをどうにかして使えないかと考えた結果、フルオートで相性が良さそうなキャラが見つかりました。それは浴衣ジェシカです。エウロペフルオートで試してみた動画流しておきます。まずは、サラーサの問題点についてまとめたいと思います。サンアビのグラゼロでは、HP99% 消費して無属性ダメージを与えつつ、土防御ダウン 25% を入れて、さらに、バリア3000が付与されます。HP を大幅に消費して瀕死状態になるのに、防御手段がほとんどないだけでなく、コルムやガウェインみたいに、瀕死状態を活かせる手段もないんですよね。一応不死身は3回ありますが、毎ターンダメージを食らう状態以上などには弱くなっています。また、定期的に HP を回復できる手段が欲しいですね。そこで、浴衣ジェシカの性能を見ていきましょう。サポアビで、瀕死状態の味方がいるとき、自分が TA 確定し、また、回復性能が 50% アップします。つまり、サラーサのグラゼロで瀕死状態になるというデメリットを、TA 確定というメリットに変えられます。そして、1アビで3ターンの間、救命射撃でダメージを与えつつ回復できるので、先ほどのサポアビの回復性能 50% アップが生きてきます。動画では毎ターン1520回復しているので、3ターンで4500ほど回復できますね。また、奥義に暗闇付与があり火ダメを抑えることができ、クリアも持っているので状態以上にも強くなります。そして、回復しすぎて瀕死状態を抜け出してしまっても、再びグラゼロを打つことで瀕死状態になれます。ニアビも攻防 20% アップ、DA 率 20% アップ、TA 率 10% アップ、弱体成功率 10% アップ、余ダメ3万上昇と、強力なバフになっています。サラーサと浴衣ジェシカは確定で、あと一人には水着ゴブロを選びました。マキラはサラーサの土防御ダウンと被るので、今回は採用を見送りました。一旦まとめておきますと、マキラの代わりにデバフ&火力役としてサラーサを。また、火力&回復役としてサラーサと相性の良い浴衣ジェシカを採用しました。一方、IQ3 億の私はあることに気がついてしまいました。今回は、サラーサの欠点を補助するために、相性の良い浴衣ジェシカと組ませました。しかし、浴衣ジェシカの TA 確定と回復性能 50% アップって、よくよく考えたらあまり強くない気がしてきました。そもそもサラーサではなくマキラ入れて、ジェシカではなく火力役としてクリスマスナルメアを採用した方が、あれ、あれ。もしかしたら気づいてはいけないことに気づいてしまった。あれれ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 。あれれー、おっかしいぞー。サラーサはもしかしていらない子。次回、サラーサを救いたい、第3弾。お楽しみに。せっかくなのでフルオートの動画そのまま流しておきます。サラーサの勇姿を目に焼き付けておいてください。準備運動にはちょうどいい。カグゼロリグレッション。やあ、チリ。おやつさあ、準備完了。人狂よ。加害。まだへばるなよ。行くぞ。ヘア。カグヘア。オリジンブレイカー。ブルートリヒト。
決めちゃいましょう。人狂ラフェンゼロリグレッション。レイレイカー明るき希望に変わったのよ。我が不可侵の守りをその身に刻むがよい。吹っ飛べ。触れる相手ならゴツンとお仕置きできますね。サイサイヤーサイヤーヤーヤー。希望と絶望は表裏一体。大きいのいっちゃいましょう。ブルートリヒト。チレ汚れなき者たち刮目せよ。ヤッヤッサリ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 悪鬼人狂ラフェン。それそれでそこそこ散る。かくさ準備完了。人狂よ壁まだ粘るなよ。行くぞ。さいオリジンブレイカーブルートリヒト。満天の星よこの世を消す。お前強いな。準備運動にはちょうどいい。やっさいやっそこチルチル。お休みを邪魔するのはダメですよ。サイサイレッドコースト。チルチル。我が不可侵の守りを思いが力の身に刻むがよい。バスタリ行くぞ。触れる相手ならゴツンとお仕置きできますね。レイレイカー。チル ドカーンと決めちゃいましょう。人狂ラフェンゼロリグレッション。ブルートリヒト。チル。あたしも負けてられないな。夢夢忘れなきよ。